まあ、クリスマスのね、もうすぐですもんね。あっという間ですね、12月はね。特に慌ただしいですよね、しやすっていうのは。うん。それと、寒暖の差が激しいのでね、いつも申してますが、ご自愛してお過ごしください。ということと、ホームページをぜひご覧くださいということですね。これからまだね、いくつか投稿しますので、ぜひフォローの方よろしくお願いいたします。こんにちは。